たいっていうのをやってみないとって、はい、何を感じるかとおっしゃってましたけども、実際にいかがでしたか。そうですね、いや、いや、お芝居って本当に楽しいなっていうことを再度確認した公演であったので、で今、まあ、公演中なんですけれども何でしょう、だから、まあ、男性女性本当に一緒にお芝居やるっていう意味では全く関係ないんだなっていうことを感じるとともに、やっぱりこうなんか女性同士だったっていう緊張感とはまた全く違う緊張感があるので、そこは真剣にというか新鮮に、なんか女子の自分のときめきを思い出してやっております。そう、女子のあれですか、こうまた答えづらいなね、女子のそうですね、いやもうバチバチにときめいてますよバチバチに、はい、なんでもう毎回こうキュンキュンしながらやらせていただいてるんで、そうですね、いやもうやっぱり本当にお綺麗なんで、ついついちょっとあの稽古中とかやっぱりついつい照れてる部分とかもあったりしたんですけど、やっぱりこう本番に、あ、すみません、そうですね、ついこっちに、あ、そうですね、私はどこにでもいいんだそうですね、あの稽古中はついついこうやっぱキスシーンも結構多かったりしますので、ね、あのこうちょっと照れくさかったりする部分もあったりしたんですけど、やっぱ本番はこうバシッと男らしくグッと抱きしめてギュッとしていきたいなという気持ちで、もう毎回ときめきながら、でお客様のときめきいただけたらなと、キュンとしていただけたらなという思いですね。だって今の美女なのでもうあの一目惚れの説得力がすごく、あそうです、そのね、一目惚れのシーンも割とこうコミカルに描かれているので、うん、そうですね、だからあのやっぱり稽古場ではなんだろう、まあ、きっと笑い起こってくれるんだろうなっていうのは予想できてたんですけど、本当？私予想できなかったよ。いや、あそこできなかったらもう、そこ笑いを受けなかったらきついですね。きついよね。はってなかった。そうそうそう。まあでも。やばい人たちみたいな。そっちに慣れちゃってて、あだから反応が来て嬉しかった、ね。いや、そう嬉しかった、ね。そういう意味ではすごく安心して、うん、そこからなんか安心してお芝居ができたなっていう、うん、初日の時も、あ、ここ受けるんだっていうのを、うん、改めて教えていただけたので。やっぱり本当に共演者の方たちも個性的で、そうですね、私たちですね、うん、すごいされていて、いや本当に皆さん日に日に濃い、もともと濃かったキャラクター設定がさらに濃くなってきていて、一緒に共演していてワクワクドキドキするので、東京の本当に千秋楽にはどうなっちゃうのかなってさらに楽しみですし、ね、そうですね、達者ですよ、そのミュージカルの舞台経験を皆さん積まれていらっしゃるので、その笑いを取りにもあまりいかない中で変化していって、その身内受けとか悪ふざけに走らずに笑わせられるのがやっぱりすごいなと思ってまして、なのでそういった意味では上質な笑いを提供されているの